はい、今日は今話題沸騰ガーシー東谷氏のこの間の同時接続14万人も集まった YouTube 生配信でのスパチャの総額を調べたんで暴露していきます。なんで暴露するかって、私のライン無視するからや。ちなみに投げられたスパチャの数の方はわずか1時間でなんと1033回。おいガーシー、もはや中途半端な暴露なんかじゃあかんくなってきてるぞ。どうもジョーカーよ。今 YouTube 界で注目の的となっている失うもののない無敵の暴露男ガーシー東谷氏がこないだ YouTube ライブをやった時にとんでもないレベルのスーパーチャット、略してスパチャっていういわゆる投げ銭が視聴者たちからものすごい量投げられていて、暴露内容よりかいくら稼いだかの方がとても気になってしまったのよ。私も含めあんたたちもお金には興味あるでしょ。このガーシー東谷氏を初耳の人はぜひ私のこの動画を見てから来てね。ちなみにオープニングからここまでガーシーチャンネルのパロディーよ。おほほ。ということでガーシーのこの動画ね、この時の生配信は1時間4分の放送だったから稼いだ額イコール時給丸々万円の男ってことで、ガーシー東谷はスパチャだけで一体いくら稼いでしまったのかが今回のテーマよ。ただスパチャ総額だけ発表しても芸がないからスパチャの色ごとに発表していくわよ。 YouTube のスパチャについてざっと言うと金額ごとに色分けされてるのよ。100円からだとこの青色のスパチャ、200円からは水色、500円からはエメラルドグリーン、1000円からは黄色、5000円からはマゼンタ色、そして1万円からは赤色。最高額は5万円なんだけど、今回49,800円のスパチャが2件もあったわね。この左上の画鋲のマークと分数はお金を出せば出すほど自分らのコメントが表示されるわけ、要するに目立てるってことよ。今回生配信を同時に見ていた最高人数はなんと14万人。わずか1時間で投げられたスパチャの数は1033件。腕が疲れるわね。後半ガーシーがみんなのコメントを読むモードになった瞬間からとんでもないスパチャの嵐が始まって、これ集計するのめちゃめちゃ苦労したわよ。腹立ったから金額暴露していくわ。ではまず一番低い青色スパチャから。青色スパチャは56件で6740円。次に200円からの水色スパチャは516件で126045円。少ない額なのにかなりの数値ね。次500円からのエメラルドグリーンスパチャは285件で165417円。1000円からの黄色スパチャでは103件で118460円。2000円からのオレンジスパチャは61件で139360円。5000円からのマゼンタ色スパチャは6件で35500円。そして一番高額の赤色ゾーンのスパチャは6件で182400円。ということでこれらを全て足したスパチャの総額はなんと773922円。つまりガーシー東谷氏は時給77万円の男よ。 YouTube 側に約 30% から 40% の手数料を引かれてしまうとはいえ、この数値はスパチャだけでだからね。再生数の分も入れたらもっともっと高いのよ。236万再生とかされてるし、あのなガーシー、たった一夜にしてスパチャだけでそんな儲けたらあかんぞ。ほんと私の LINE 無視して。まあ LINE したことないけど。ということで一番多く投げられた種類は250円の水色スパチャで419件も投げられてたわね。投げやすい金額だしね。次に多かったのが610円のスパチャで204件。このエメラルドグリーンのスパチャからはチャット欄に貼り出されて目立てる恩恵があるから人気なのね。小さい金額でも塵も積もれば山となる、まさに元気玉よ。最高額で言うと49,800円が2件もあったりと、とんでもない金額だったわね。放送終了後もしばらくスパチャが飛んでたので、ガーシーの今のアーカイブに残ってる部分以外でも数値はもう少し上のはずよ。ちなみに私ジョーカー様もガーシーに3回ほどスパチャをしてるのよ。私の動画で得た収益はちゃんとあんたに還元してるんだからね。リッチギね。最後に LINE 画像じゃなくてスパチャの証拠画像貼っておくから、ほなさいなら堺。